学校とかってどうしてるんですか。学校は通信だからちゃんとつけたいんだったらいいんじゃないか。もうチャンピオンシップ終わった後なんてあれか分かんないよ。親みんな辞めちゃいそうだし。アベンジャーズさ見たことなくて見てみたいんだよね。スカレットウィッチってやつが TikTok でさ流れてきてめっちゃかっこよかったよな。かっこいいっていうかなんかめっちゃ殺してたけど、ヒーローめっちゃ殺してた。アニメとか漫画とかも見たいけど、見たいけどなんか見るの面倒が足りないの矛盾してんだよ。学校とかってどうしてるんですか。学校は通信だから。外した。自分クラン立ててるんですけど、何をしたら少しでも名前広がりますかね。やっぱゲリラ出たりですかね。何で有名になりたいのかじゃないか。ゲリラ出てる人はさ強さで有名になりたい人だよね。でもただ有名になりたいだけなんだったら YouTube とか TikTok 配信とかかな。 TikTok 配信してる人多くない。こうや俺見たことはないけど TikTok 結構応援してる人多いらしいよ。聞いた話だとちゃんとつけたいんだったら TikTok 配信じゃないか。通常マッチでもいいし、そのクラン活動知るところを配信するでもいいし、したら伸びんじゃないですか。で伸びないなと思ってきたら大会出るとかでも。今年のチャンピオンシップ優勝できそうですか。優勝してください。優勝できそうかどうかわからんな、まだ。でもしたいけどね。今年から来年ラストだからね、多分チャンピオンシップ。大家の続く、まあ、寿命的な問題で。勝ちたいね、やっぱ、チャンピオンシップ。降りる方やばいだろ。結構そう、降りる方やばくない？このゲーム。あれ？なんかボットかなと思ったけどプレイヤーなのか。あ、じゃあ抜けたかな。大丈夫や。ダウンさせた。しないな。全員倒せた。優勝したらしぶりさん引退しちゃうのかな。新たな安全地帯が確定しました。もうチャンピオンシップ終わった後なんてそれか分かんないよ。親みんな辞めちゃいそうだし、辞めなかったとしても辞めてその穴埋めで他の人が入るみたいなこともあるじゃん。移籍するみたいな。シャモンが撃たれてるわ。あーこれ一人倒したよ。変えて降りたら右降りなのか。撃たれてるわ。相手は全滅。あっけないもので。
んとこに。おい、何やってんの。おい、キモいて。俺はこっちに降りたいだけなのによ。あんな屋根でパシパシ遊んでんじゃねえぞ。逃げないで。おい、ない。おい、安全地帯の中でよかった。しっかり休んでね。目標に命中よ。で死なない。全部頭出てきたじゃん。安全地帯が縮小。スカー弱すぎるわ。当てたぞ。スカーはあまりにも硬すぎる。敵が弱いなんてもんじゃねえぞ。スカー通ってないよ。え、俺がプッチョ。俺がプッチョ。新たな安全地帯が確定しました。どこ行ったんだよ、これ。あれ、アンチがいい。で、耐久してるってことこれ。来てるし。安全地帯が縮小しています。まだそんな堂々と渡ってくるとは思ってもなかった。あ、さあ、なんか他のエアルだったら溶けてそのぐらい当てても死なないな。やっぱなんか俺が頑張ってるやつみたいな。ハンググライダー強すぎるな。新たな安全地帯が確定しました。あ、いた。あそこの岩にいるな。一人この岩いるんだったらここの岩いなくないか。車線バンドでやろ。安全地帯が縮小。ん、あ、じゃあ左か。見てる方向左だったな。あの岩か。敵発見。どこいらっしゃる。これここの部分やったかいけど入ってないですと。あ、すーごい。安全地帯が確定しました。いや、勝てないよ、これ。どこいんのよ。下手すぎんかければ。どうしてそんなことやっちゃったのか。これ絶対着ぐりじゃないんだけど。どこいんのんだよ。あの、すごい。岩に投げたかったのに、浮きってるぞ。あ、ちょっとどこ敵投げ死ぬ。安全地帯が縮小しています。木だろ、いいの。ほら、そこ。どこ、